多分あんま入れへん。まず半分あるもんまだ。あれシュレックじゃねえよの人。え？あれシュレックじゃねえよの人。やってみる？うん。朝来るとこ？そういうわけじゃない。エアコンバルブのキャップですわ。これがね、この間これカスカスなってて砕けそうなんで、
かな。ローは合わへんやん。うせやん。あ、終わったわ。やっばー。これエッジ高圧側。中のバルブ、これも変えた方がええんやろうね。どういうこと？あ、わかった。はまりにくいんやな。はい、こんな感じにできました。よっしゃ。使い物ならへんに。つながっとるな。